はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ブレンです。はい、今日はですね、こちら、ヴァンガードですね。この、ストライドジェネレーションっていうのはよく大悟はちょっと中二病なシーンやってるやつですね。今回これを買ったのは、このね、見ればわかると思うんですけど、81円。半額だったんですけどね。あと、半額っていうのと、ちょっとヴァンガードに、レアカードっていうのをちょっと見てみたかったのと、この、ちょっとね、パッケージのやつがかっこよかったからですね。とりあえず開けていきましょう。とりあえず、ヴァンガードって大体こういうカードなんですよね。これグレード0、1、2とか3とか続いてるとか、最初の方はちょっとアニメを見てたんですけど、だんだんちょっといろいろわかんなくなって、やめちゃいました。やめたっていうか、見るのもやめちゃいました。すいません、ちょっと風邪が治ってないんですよ。ちょっとこの風邪本当にあるのか。これちょっと案外辛いんですよ。ヴァンガードってそんなに面白いのかな。さっきと同じカードがいっぱい出てきてるよ。ちょっと気にしないで。ちょっとグレード4の変な変なやつが出ましたね。光ってる。前の時は光ってなかった。あれ光ってる。いいのかな、いいやつなのかな。わかる人いたら教えてください。これ。これ1200系。微妙なんだけど。誰か教えてどうしたのこれ。まあいいや。てかこれグレード4だ。グレード4なんてあったんだ。3まで買ったんだった。1パックに1枚は出るみたいな。出るみたいですね。ちょっと、ヴァンガードとかあまり興味ないので、バラバラ開けていっちゃいます。変なの出ましたね。はい。ちょっとこのパッケージの、ちょっとやつが欲しいんですよね。多分あれが一番レアってわけでもないと思うんで、ちょっと本当に。これもギリングだ。あるのかな。よくわかりませんね。はい。もしかしたらこの後ろが銀色のやつは当たりとかあるかもしれないですね。4かな ?4 だと多分当たりなのかな。はい、あと2パックですね。ちょっと動画でね、容量が多くなると出すのも遅くなるので、早めに。はい。適当ですね、今日は。また変なん出ましたね。ちょっと、メテオガイザービクト点
これもちょっと光ってますね。もう5分か。なんかまあ今回出た良さげなやつはこれとさっきのなんか変な光ってたやつですね。まあいいや、セケンストックちょっとまあこの辺りですね。なんかみんな光ってますね。はい。この動画が面白ければグッドボタン、高評価をぜひお願いします。チャンネル登録をよろしくお願いします。はい。ご視聴ありがとうございました。